皆さん、こんにちは。女性アイドルグループ AKB48 の元メンバーで、卒業後は女優として活躍していたまゆゆこと渡辺まゆさんですが、アイドル時代スキャンダルは一切なく、清純キャラを貫いていたことで大ブレイクしました。そんな渡辺まゆさんですが、一方で AKB メンバーとの不仲説が浮上していたり、性格が悪すぎると話題になっています。今回は渡辺まゆさんの実態について詳しく調べてみましたので、ご紹介いたします。最後までご視聴いただけますと嬉しいです。渡辺まゆさんは1994年3月26日生まれ、埼玉県出身。 AKB48 の元メンバーで、愛称はまゆゆとして親しまれていました。血液型は AB 型で、身長は156センチ。デビューの2007年から2008年までオフィス48および AKS に所属し、2008年から2020年5月に芸能界を引退するまでプロダクション荻に所属していました。インターネットで AKB48 を知り、ファンになった渡辺まゆさん、第2期のオーディションを受けるも落選してしまいます。諦めきれなかった渡辺まゆさんは第3期オーディションも受け、見事合格しました。2006年、12歳で芸能界に入り、 AKB48 の3期生として活動を開始、栄えあるセンターを6回務め、2014年の選抜総選挙では1位に輝いています。その功績によって、前田敦子さん、大島優子さん、篠田麻里子さん、板野友美さん、高橋みなみさん、小島春菜さんと並ぶ神セブンの一人として歴史に刻まれています。人気アイドルながらスキャンダルは一切なしで、清純キャラを貫いています。 AKB48 はクラスにいそうで手が届きそうな雰囲気を持った女の子たちの集団で、ただただ可愛いだけでなく、やんちゃな部分を見せるものや、ファンに塩対応するものも含め、ずっとさ気の感じが魅力でもありましたが、渡辺まゆさんだけは昔のアイドルのような違う世界にいる人のように常に整っていました。渡辺まゆさんは自分がアイドルであることに誠実で、ファンがいない場所でもアイドルでいることを忘れません。とにかく頑張り屋で多忙な渡辺まゆさんは、睡眠時間が2、3時間ということも少なくないそうですが、決して弱音を吐かないことで有名なんだそうです。サラサラの黒髪、透明な白い肌、濁りのない瞳、小鳥のさえずりのような声、一挙手一投足に一切緩みがありません。本質的に真面目で強い人だったのだろうと考えられますが、芸能界でそれを徹底することはどれだけ大変なのだろうか、想像もつきませんね。渡辺まゆさんは常にアイドルとしての意識が高かったせいか、メンバーに対してあまりよく思っていなかったようです。同じメンバーである元 AKB48 の高橋みなみさんに対して、アイドルを感じない、一線を置いていると言っていたようです。確かに渡辺まゆさんからしてみれば、高橋みなみさんのような三枚目なキャラは理解に苦しむものだったのかもしれません。元 AKB48 の大島優子さんには、大島優子さんの芝居は見ていられないと言っていたようです。これは子役から経験してきた大島優子さんを羨む気持ちが強かったのではと考えられます。しかしこの発言は、女優を目指す大島優子さんにとって心を痛める発言になりました。元 AKB48 の篠田麻里子さんには、篠田麻里子さんの私服のセンスの良さがわからないと言っていたとのことです。確かに個性的なセンスではありますが、篠田麻里子さん自身はモデルをしたり、自身のブランドを立ち上げたりと、ファッションが好きという思いやポリシーを持っていたため、渡辺まゆさんの発言に驚いていたようです。その他にも元 HKT48 の宮脇さくらさんと児玉遥さんに対しては、インスタグラムで
整形モンスターと発言していたり、元 AKB48 の小島春奈さんに対してトリックをすればどんな男でも落ちると思っていると発言しています。さらに小島春奈さんとは不仲説が噂されていたようで、ほとんど話していなかったようです。初めの頃は渡辺真由さんが10代だったということもあり、渡辺真由さんは小島春奈さんに懐いていたそうです。しかし接点がなくなり、話すこともなくなり、渡辺真由さんも大人になり、空気を読んでいたら話さなくなってしまったということでした。さらに渡辺真由さんは過去に友達いない総選挙で1位を獲得しています。メンバーから見たら友達がいないように映っていたのでしょうか。同じく友達がいないという噂の指原莉乃さんを差し置いて1位を取っています。この情報から判断すると確かに性格が悪いと感じますね。そんな渡辺真由さんですが、アイドル時代の全盛期はものすごく人気がありました。渡辺真由さんは自分の前髪にこだわりがあるようで、渡辺真由さんの人気の全盛期は前髪が揃っていたということをファンの方も感じていたのではないでしょうか。自分の前髪や髪型が気に入らなかったら自分で手直ししてステージに立つようです。ところがそれに気づいたメイクさんやヘアスタイリストさんが彼女を気遣って理由を聞くと完全無視の態度で知らんぷり。裏方さんも手を焼いていると言います。髪型を自分で直すのはいいと思いますが、スタッフさんを完全無視はあまりにもひどいですね。渡辺真由さんのことを嫌いとか性格悪すぎる理由はここにあるのではないかと思います。さらに渡辺真由さんはファンと握手した直後にアルバイトの剥がしの人に寒いつってんだろ気使えやと言っていたそうです。握手の時の対応と真逆でびっくりしますね。アイドルとしてのあり方に関して真面目に向き合い、世間での好感度は高い分、このような発言や行動は悪い意味でギャップを感じ、性格が悪すぎるという声が多いようです。清純派アイドルとして活躍してきた渡辺真由さん、どことなく優しそうな人当たり柔らかそうな印象でしたが、実際はかなり性格が悪いようです。過去にはインスタグラムの裏垢流出により意外な素顔も暴かれています。アイドル活動に疲れていたのか、渡辺真由さんとは思えないような写真も多数投稿されていました。この裏垢により渡辺真由さんがフィギュアスケーターの羽生結弦さんの大ファンであることが発覚しました。羽生と書かれた提灯の前で嬉しそうに写真を撮る姿や、羽生結弦さんの動画を見ながらご飯を食べている写真にゆずくんとランチとオタクっぽいコメントをしていたようです。あまり AKB48 を知らない人は渡辺真由さんの性格は頑張り屋で素直だと思っていたので驚いた人が多かったようです。羽生結弦さんファンから厳しいコメントが上がるかと思われましたが、骨で羽生くんに近づかないでほしいと思ったけど、スマホ見ながらランチしてて笑ったと好意的なコメントが多く見られました。恋愛禁止は守ってるみたいで偉いじゃないというコメントも多く見られました。かなり過激な投稿はありましたが、彼氏どころか男友達の存在さえなかったことに感心した人も多かったようです。 AKB48 を詳しく知らない人は驚いた渡辺真由さんの性格ですが、ファンからすれば当たり前なことだったようです。 AKB48 ファンからは、まゆゆって昔からこんなんでしょう、通常運転ですわらといったコメントが多く寄せられました。好きなことや仕事に対しては真面目で一生懸命な反面、アイドルとしての意識の高さから周りのメンバーやスタッフに対して不満を感じてしまい、トゲのある発言が多いのではないかと思います。いかがでしたでしょうか。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。
それではまた。